思いますが、皆さんちょっとね、下向きながら、うん、低い声だったら出せんじゃないかなということで、ね、ちょっと言ってみます。めいちゃん、めいり、3文字ですから、ちょっとね、久しぶりに声出します。水取ってきてもらえませんか。水ストロー差したいかも。やべ、もう呼ばれるよ。目呼ばれる。なんか言ってもらえた。呼ばれちゃった。ストロー忘れて、ストロー何ですか、ストローそこら辺に。さあ、それではお待たせいたしました。どうぞ相当聞いてみましょう。いきますよ、せーの、めいちゃんです。どうぞ。すごい水着でいきなり飛んだね。はい、よろしくお願いいたします。どうもどうも。はい、めいりです。今日はね、皆さん、足元は特に悪くないか、まあ、とにかく来てくれて本当にありがとうございます。はい、ありがとうございます。今回ね、私春が大好きで、はいはい、桜大好きなので、うん、ちょっと春らしい桜カラーの水着と、あとお花のイヤリングとネックレスをしてきたのがポイントです。本当だ、素晴らしい、はい、プリ。いやいいですね。そして改めまして、9枚目の DVD 発売おめでとうございます。はい、早速メイリとしたい8つのことというね、うん、今回の作品のちょっと見どころを教えていただきたいと思います。見どころはね、はい、やっぱキャラがいっぱい渋滞してることかな、はいはい、一貫した人格じゃなくて、はいはい、いろんな設定で別人設定なので、うん、あのコロコロいろんなキャラのメイリが見れます。なかなかあれじゃないですか、キャラ変えて撮るっていうの大変じゃなかったですか。そうですね、演技は好きなんで楽しかったですけど、うん、結構この作品でいろんなキャラ放出しちゃったんで、次の DVD の打ち合わせでちょっとどうするみたいな。確かにそうですよね。今回、うん、私去年の8月までで事務所を辞めてフリーになったので、はいはい、気合い入れて絶対売れさすぞっていう意気込みのもと、いろんなグラドルの DVD とか見たりして調べて、うん、はいはい、こういう衣装がいいとか、ほうほうほう、めちゃめちゃしっかり打ち合わせしてやりました。うんうんうん、ちなみに今回もう相当気合い入ってるということでございますけども、はい、ね、自分の中でここはぜひ見てほしいというおすすめのシーンあったら、うん、ここはぜひ、うん、いやーもう全部見てほしいんだけど、はいはいはい、ちょっと一回見て、はい、ジャケット見ながらね。はい、でもホモさんのシーンが、はいはいはい、ゼリーちゃんたち、私の私物のぬいぐるみが大量出演してるんで、はい、見てほしい。ゼリーちゃんたちもちゃんと入ってるってことね。はい、出演者ってことね。そう、今日は、うん、あとね、衣装が、はい、このスケスケのワンピースの風呂のシーンの衣装も私のリクエストで初挑戦してみたので、はい、そこも必見だし、あと腰のなんて言うんだろう、ショーツの紐とかをほどいちゃったっていう、この裏ジャケットにもあるんですけど、はいはいはい、そう、脱いじゃうぜ的なシーンも見どころです。見どころぜひ見てほしいと思います。、はい、今回撮影はどちらで。撮影はね、12月に沖縄でやりました、うん、なんか沖縄らしいところで撮れましたか。沖縄らしいところ、うん、私もちょっと、うん、寒さにも弱いし日にも弱いんでほとんど屋内で、あ、そうなんすね、行ったんですけど、うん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 、ちょっとまあ隣のお姉ちゃんのシーンが外で、はいはいはい、なんかテニスかなんかしてて、うんうん、で沖縄らしいといったら、まあ、そのシーンが空が綺麗で、うん、やっぱ沖縄だから12月でもなんか夏っぽい雰囲気出てました。まあ、でも屋内とは言いつつもやっぱ沖縄で撮るとは全然違いますよね。うん、そう、やっぱ気持ち的に沖縄来たーって感じが、うん、でもなんかめっちゃ怖かったんですよ、沖縄は。おうおう、なんでなんで。なんかホテルがすごい怖くて、はい、なんかホテルのドアの開けたら目の前がお墓なんですよ。怖っ。え、マジで。そう、そんなとこだったの、ホテル。そう、お墓っていう景色で、うわー、めっちゃでかいですよ、お墓が。それ怖いね。沖縄独特の古墳みたいなやつがあって、はあはあはあ、でもそこを撮影する場所兼泊まる場所だったから、なるほど、逃れられなくて。なるほどね。めっちゃ怖いんですよ、中もなんか、うわー、ちょっとそれはやけに広くて、ベッド4つぐらいあるんですよ、寝室2つとかあって。なんかそう、なんか誰か昔から住んでた人いるんじゃないかなみたいな生活感を感じる謎の部屋で。どんな和の感じ。和じゃないんだけど、なんか古いフローリングでギシみたいな感じで、なんかチャイムとかも昔のアパートみたいな、でなんか靴箱とか木であったりして、なんかちょっと怖くて。雰囲気あるんだね。そう、衣装さんとヘアメイクさんと3人で一部屋に泊まりました。あ、じゃないと無理ですよね。そう、無理無理無理。それだったらなんとか大丈夫だった。なんとか。あんま霊感とかある方ですか。
霊感ないです。あ、ないけど、そうないけど、なんかでも押し入れとかあるんですよ、中からなんか出てきそうでもう次の DVD の撮影が終わってまして、うんうん、5月27日に発売になるので、うん、はい、そこもぜひチェックしてください。はい、じゃあまたイベントもやるかもしれないので、はい、ぜひ SNS の方チェックしていただきたいと思います、はい、お願いします。ということで以上前半のトークショーでございました。ありがとうございました。ありがとうございます。さあそれではメイリさんの DVD リリースイベントに来ちゃいました。来てください。メイリさんの DVD 買っちゃいました。さっきもう本当に生メイリさんの美しさに私惚れ惚れしちゃって、もうなんであんな可愛くて、もうスタイルがいいんですかね。でも肌が白くて、もうあんな女性に私はなりたいです。メイリさんめっちゃ憧れてます。この後私も撮影タイムがあるのでめっちゃ楽しみです。どうですか、ちょっとお客さん、お客さんどこで緊張してるんですか。お客さんいいですか。 OK 行きましょう。よーいスタート。早いな、おい。大丈夫大丈夫です。じゃあ撮ってください。意外とね、参加するのが恥ずかしかったりしますから。10秒前、5秒前、かわいい、3、2、1、終了。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。じゃあ、ありがとうございます。嬉しい、サインする片寄せの髪型に変えてもらいました。同じショット頑張ってください。行ってきます。お願いします。
それね、こっちにもいる。カーネーション？カーネーション。ここにもカーネーション。カーネーションもあった。でもカーネーション持って帰れるかな？よし、じゃあこんな感じで。すごい、なんか絵になってますけど。持って帰る、持って帰って飾るんですね。そう、ちょっとごめんなさい、全部は持って帰れそうにないんですけど、はい、飾らせていただきます。ありがとう。チーズが全然切れます。取れない。メリーで初めてのスンドゥブ。スンドゥブとは。チーズが取れなくて汗汗してます。やばいことになってます。お疲れ様です。